どんな些細な情報でも構いません。皆様からの情報がきっとゆりさんの発見につながります。22年前、大阪熊取町で当時小学4年生だった吉川ゆりさんが行方不明になった事件で、有力な情報への報奨金の支払い期限が1年延長されました。これを受け、ゆりさんの両親が今朝 JR 熊取駅前でチラシを配り、情報提供を呼びかけました。警察は今年5月、当時目撃されていた不審車両と似た車種の写真を新たに公開しました。これまで6000件余りの情報が寄せられていますが、有力な手がかりはつかめていません。捜査にご協力ください。